ンシー、80% のお前らは俺たちが負けると言っていた。我々が見えないところでも色々言われてたくさん悔しい思いをしてきたんだろうな。その悔しさを来週以降もぶつけて頂点目指してください。マンシー、80% の連中は俺たちが負けると思ってたんだろ？このクソ野郎ども。かな？顔顔顔言ってやれ言ってやれよ。マンシーってザ・テキサスな男だよな。俺の中のテキサス人をピンズドで抜いてる。マジで見た目からしてテキサスの男。軍にいたら機関銃で弾幕張って豪快に笑ってるタイプ。俺もその 80% の中にいたよ。信念が失われる前に、何年連続で負けることができるかだけど、今年はうまくいかなかったな。無修正タスカルーほとんど全部 P、なのよマックス参加を。マンシー、ヘーター、増えた、おめちゃくちゃ煽ってていいね。私は彼らの一人ではなかったと誇らしげに言うことができるぜ。信じてたぜ、ドジャース。1988年のパーティーみたいだな。豪気すぎるだろう。マックス、ナショナルリーグ優勝決定シリーズでホームランを3本打ってみろよ。これがマンシーが愛される理由なのかもしれんね。ごめんよマンシー。この数年間、私は本当に悲しかったです。でも、私は希望を持ち始めたんです。大谷アンチの逆張り野郎どもはお疲れ様でした笑い。海外はともかく、日本でメディアのせいで大谷アンチ増えてるのクソすぎるよな。ドジャースアンチは否めだね。別にドジャースアンチとかじゃないけどダルが世界一になるところが見たいのでパドレス買ってほしかった。